幼い頃から俺の家には誰もいないことが当たり前だった。母は俺を育てるために一生懸命仕事に打ち込んでいたし、父親という存在はいない。出がけに母が作るおにぎりや用意された冷凍食品を温めて食べる日々。俺は母を待ち続け、でもやっと帰宅した母は疲れて泥のように眠る。それでも俺は母親のことが大好きだった。そんな母も俺が高校2年生になった頃、過労が引き金となり、この世を去った。本当に一りぼっちになってしまった俺。2年間身寄りのない俺は施設に預けられた。そこでの生活は母親と今まで過ごしたアパートでの日々よりはるかに暖かかった。談笑できる仲間、気にかけてくれる施設の人、温かい食事。今までに知ることのできなかった感情が俺の心を埋め尽くす。何かをしてあげて感謝されることも嬉しかったし、してもらえることのありがたさも知った。もっといろんな人のために役に立ちたい。そう思った俺は介護士になることを心に決めたのだった。北風の冷たい師走のある日、俺は有名ホテルの高層階にあるバーで同窓会に参加していた。高校時代仲の良かったやつがそれほどいるわけじゃない。でも幹事に人数が足りないからと頭を下げられてしまったので、無下にするわけにもいかず、仕方なくそのまま参加することになった。参加してみればそれなりに楽しい。普段はこんなに大人数と酒を飲む機会がないし、職場では職員以外は高齢者ばかり。同じ世代の人間と気兼ねなく話せるのは自分のストレス発散にもなる。でもまさか大沢が参加するとはな。飲み会の中盤、適度に酔いが回ってきたのか、志田が俺の肩を抱きながら話しかけてきた。面倒な志田の絡みに俺は苦笑いを浮かべていた。高校生の頃から傲慢でお調子者。常にクラスの真ん中にいて目立つ存在ではあるが、自分よりスペックが劣ると感じる人間には容赦なく失礼な態度を向ける。そしてその見下される人間の中の一人が俺。酒の入った志田にこれから何を言われるのかと内心身構えていた。大沢が同窓会に来るのも珍しいけど、まあ仕事が仕事だから仕方ないよな。あからさまにマウントが始まる空気感を察知し、周りもだんだん苦笑いを始める。それまで穏やかだった空気は志田の発言で色を変え始めた。介護職はほとんど慈善活動だろ。真似できないね。ワインを片手に調子を浮かべた志田は、自分がどれだけいい仕事をしているかベラベラと語り始めた。彼は高校卒業後、そこそこの大学に進学。その後大手の企業に就職し、今ではその会社で営業として働いているらしい。関わる人間もそれなりに肩書きのある人間ばかりだと鼻にかけて笑う。それに比べて、お前は年寄りの世話か。周りの取り巻きたちもいつしか志田と一緒になって俺のことを笑い始める。介護職はなぜか他人にバカにされやすい仕事だ。今までだって何度かこうして見下される場面に遭遇したことはある。けれど俺にとってそれは大した問題にはならない。自分自身がこの仕事を気に入っているし、誇りを持っている。誰かの人生の最後に寄り添うことができるのだから。確かに辛いことや悲しくなることもあるけれど、穏やかに笑う入居者さんたちを見ていると心があったかくなるのだ。幼い頃から愛情や家庭の温かさに飢えて育った俺には第二の家とも呼べる場所だ。そんなに悪いもんでもないよ。俺が口を開くと志田はあからさまに嫌な顔をしてみせる。昔から争い事を避けてきた俺は
志田に対して口答えをしたことがほとんどなかったからだろう。社会人になったことで相手のうまいかわし方も覚えた。余裕のある笑みを浮かべる俺に周りからは小さな舌打ちが響く。だって人間は平等に老いが来るんだから、いつか自分がそうなった時、そばに誰もいないなんて悲しくないか？自分の胸の内を話すうちに、周りはつまらなそうな顔をしてそっぽを向き始める。さすがにあからさまな態度に、俺は苦笑いを浮かべていた。取り巻きたちは今も志田の機嫌を取る行動しかしないんだ。社会人になってもうしばらく経つのに、成長していない彼らの関係性を心底不憫に感じてしまう。きっと会社でも同じなのだろう。自分を主張するわけでもなく、長いものに巻かれてその場を取り繕った生活。何が楽しいのか、俺には少しも理解できなかった。きれい事で生活できりゃ世話ないよな。しばらくすると、それまで黙っていた志田が笑いながら言った。お前、みゆと結婚したんだろ？かわいそうに。結婚式すらできないなんてよ。志田の言葉に俺は黙り込んだ。確かに彼の言うことには一理ある。俺は自分の好きなことを仕事にしているため、介護が生きがいだ。でも妻である彼女にとってはそうではないのかもしれない。みゆは俺の幼なじみだ。物心ついた時から一緒に遊び、家族ぐるみの付き合いもあった。母が亡くなった時、みゆの両親が俺を引き取ろうとしてくれていたことも知っている。けれど他人に迷惑をかけたくなかった俺は、自らの意思で施設に入居。結果的に高校を卒業するまでみゆと一緒だったし、その頃から俺たちの関係は親友から恋人に変化していた。いつでも明るくて元気な笑顔を振りまくみゆは、学校でも人気者。男子の中でも人気は高く、しょっちゅう告白されていたようだ。それでもみゆは俺を選んでくれた。付き合って7年、やっと籍を入れた俺たち。けれど今でも俺たちは生活するのが精一杯の収入だ。俺は介護士、みゆは保育士。お互いに福祉関係の仕事に就いている俺たちは、互いをリスペクトしながらも生活は切り詰めていないと苦しい。時々みゆの両親が生活物資を支給してくれてはいるが、それもなんだか申し訳なくて不甲斐ない。もちろん結婚式を挙げる資金もない。もともとそれを前提に付き合っていたし、彼女も期待はしていないと言ってくれている。けれど女性であればほとんどの人が夢見るもの。一生に一度のことを叶えてあげられないことに、俺はもどかしさを感じていた。志田に痛いところを突かれ、うつむいたままでいる俺に、彼は追い打ちをかけ始める。自分の嫁も幸せにできないクズ男が、偉そうに語んなよ。周りも志田の言葉に同調するように笑い始める。確かに男としての解消はないのかもしれない。今日だってこの飲み会に参加するのも俺たちにとっては安くない金額。それでもみゆは玉の集まりくらい羽を伸ばしてほしいと送り出してくれたのだ。家で彼女は一人で俺のことを待っているだろう。こんな肩身の狭い思いをするくらいなら参加しなければよかった。自責の念に駆られていると突然後ろから声をかけられた。もしかして緑の丘の大沢さん？俺は反射的に声の方を振り返った。緑の丘は俺の働く施設の名前だ。視線の先にはいかにも高級そうな和装を着こなした品のある女性が佇んでいる。俺はポカンと彼女を見つめていた。あらごめんなさい。普段と違うからわからないかしら。そう言って女性は懐からパスケースを取り出すと俺に差し出した。側面には女性と一緒に微笑む高齢女性の写真が挟み込まれていた。
みえさんの？写真を見て俺は声を上げた。この女性は俺の職場に入居していた方の娘さんだ。ごめんなさいね。賑やかな声の方を見たらあなたがいたものだから。柔らかそうな物腰でありながらもシダを一別する視線は鋭い。突然現れたマダムに睨みつけられ、それまで饒舌だったシダは一瞬で黙りこくる。ちょっと話が聞こえてしまったのだけど、結婚式してないの？元入居者さんの親族にこんな話を聞かれてしまうのは恥ずかしくて仕方がない。俺は惨めな気持ちのまま愛想笑いを浮かべてうなずいてみせた。すると鷲尾さんは驚いて目を見開いた後、俺の肩に手を添えた。それはダメよ。したいのにできないなんて。彼女の言葉に周りの人間もざわつき始める。俺は鷲尾さんが何を言わんとしているのかわからず、ただあっけに取られていた。だから貧乏でしたくてもできないんですよ。バカにするように笑いながら再びシダが俺を見下す。周りも一緒にその笑いに便乗して一瞬にして周りから浮いた俺。すかさず彼女は口元を押さえながら品のある笑い方をしてみせた。だから私が叶えてあげるのよ。楽しみにしていて。予想外の展開に俺は理解が追いつかない。鷲尾さんの言葉に今までシダと一緒に笑っていた人間も思わず息を飲んだ。生前ね、母があなたのこと大好きだったの。孫みたいで何でもしてあげたいって。そう言って鷲尾さんは美恵さんの素性を話してくれた。美恵さんは生粋のお嬢様。父親が有名高級デパートを設立し、社長令嬢として大切に育てられていた。結婚もして幸せな生活を送っていたが、やがてご主人に先立たれ独り身に。会社も子供に譲り、穏やかな隠居生活を送っていたが、だんだんと体の自由が利かなくなったことで家を離れたらしい。美恵さんの希望で素性を知らない一般の施設で晩年を過ごしたいと、俺のいる施設に入居。穏やかで品のある美恵さんは常に施設のアイドルのようだった。最後まで看取ってくれたことも感謝しているの。だからお礼をさせて。そう言って鷲尾さんは自分の連絡先を書いたメモを差し出した。話の経緯を聞いた俺と周りの同級生たちは、想像の範疇を超えて脳内処理が追いつかない。呆然としている俺にメモを握らせると、鷲尾さんは連絡してと言い残してその場を去ったのだった。数週間後、いつものように仕事をしていると、突然みゆから電話がかかってきた。昼休みに折り返してみると、みゆは驚きを隠せないといった様子で興奮していた。ねえ、結婚式の予約なんかした？みゆの言葉に、俺は鷲尾さんの言葉を思い出していた。飲み会の席であったことをみゆにすべて話すと、震え声で彼女は言った。相当な規模だよ、これ。詳細を知るために、俺は仕事を終わらせると家へ急いだ。帰宅してみゆに届いた書類を確認すると、そこには最高級ホテルの貸切挙式の文字。俺たちが慌てて鷲尾さんに連絡を取ると、鷲尾さんは受話器越しに優しい声で言った。これは母からの感謝の気持ち。素敵な結婚式を挙げてね。鷲尾さんの心遣いに、俺たちは感動で胸が震えた。諦めていた結婚式。自分たちでは絶対に訪れることがない高級ホテルで素敵な一日が過ごせるなんて、夢のような時間を与えてくれる鷲尾さんには頭が上がらない。そして心の中には美恵さんの笑顔がよみがえる。彼女の笑顔に俺はたくさん救われていたというのに、最後まで美恵さんは俺を気にかけてくれていたのだ。熱い思いに思わず涙があふれる。受話器越しにおえつを漏らしながら泣く俺に、
鷲尾さんは優しく声をかけてくれていた。その後、俺はみゆと結婚式を挙げた。圧倒的な豪華さに思わず緊張したけれど、みゆの笑顔が見られたことに喜びを感じていた。白いドレスに身を包んだ妻は世界で一番美しい。その姿を自慢するように、俺は同窓会に来ていた志田や周りの取り巻きも招待していた。貧乏だとバカにしていた俺たちの結婚式が予想外の規模だったことで終始圧倒されているようだった。それ以降ほとんど連絡も取っていなかった彼らだが、あからさまに取り巻きたちが俺の機嫌を取るようになってきたので、正直呆れている。彼らは地位や肩書きのある人間には少しでも取り入って何かしらの恩恵を受けようとしているのだろう。浅ましくて分かりやすい滑稽な姿は、ある意味人間の素の部分を物語っていると言っても過言ではないのかもしれない。俺は善人ではないので、彼らとの一定の距離の保ち方は今後も変わることはないだろう。式にはもちろん鷲尾さんも参加してくれた。彼女のおかげで一生の思い出ができた俺たちは心から感謝している。俺の人柄に触れ、誠意を買ってくれた鷲尾さんは、その後新しい介護施設を設立。今ではそこの施設長として、俺は鷲尾さんと関わりを持っている。不思議な縁で果たすことができた俺と妻の夢。それは温かい心のつながりが授けてくれた素敵な贈り物だった。これからも俺は今までのように誇りを持ってこの仕事を続けていくだろう。関わるすべての人の笑顔が俺の幸せにつながるのだから。